どうぞ。記事にしたり公表したりしないでくださいね。それを約束お願いいたします。もちろんですとも。あ、改めまして、私記者の村瀬と申します。いやー、片桐さんを取材したかった。いや、だからといって今回のことを記事にしたり世間に公表したりするようなことは一切しません。私が個人的に片桐さんにお会いしたかったのですから。インスタントコーヒーですが、どうぞ。どうぞおかけください。毒は入ってないのでご安心を。分かってますとも。私なんか殺したって何のメリットもありません。あ、失礼。いや、いいんだ。それよりも殺人犯と二人でいて怖くないのかい？いや、私は今まで命がけの取材を何度もしてきました。それに片桐さんだってもう刑期を終えて罪を償ったじゃないですか。いや、取材中に片桐さんに嫌なことをいろいろ思い出させるかもしれません。その時はお許しください。まあ、何度も何度もしつこいくらいに頼まれて取材を拒否してきたけど、村瀬さんが今回この取材内容を絶対に守秘してくれるというのであれば乗り気ではないが、最初で最後ということで一つ。では早速。15年前24歳であった片桐さんは同い年である中山京子さんをご自宅で青酸カリの入ったカレーライスを食べさせて殺害した。そういうことで間違いないですね？その通りだ。ケーキを終えてから片桐さんは今どのような暮らしを？俺が起こした事件によって俺の親にも京子の家族にも取り返しのつかないことをしてしまった。ケーキを終えてからはそれまでの友人や知り合いとも会うこともない。親しき人はいない。唯一今はある工場で働かせてもらっていて、そこの社長は俺の過去や事情を知りながらも俺の面倒を見てくれている。ありがたいことだ。今は家と仕事場の往復の日々、それだけだ。そうですか。片桐さんは婚約者である京子さんと翌月には挙式を控えていた。なのになぜ最愛の女性である京子さんを殺害したのですか？まるで探偵さんみたいだな。私には殺害動機が分かりません。男女の関係だ。付き合っていればいろいろあるだろう。殺すまでのことはなかなかないと思います。村瀬さんは究極の愛とは何だと思う？守ることではないですかね。君のためなら死ねるとか。違う。君のためなら死ねるなんてことはたやすいことなんだ。究極の愛とは君のためなら死ねるってことではなく、君のことを殺せるってことだ。え、そんなのはおかしい。愛する者を殺すだなんて狂ってる。自分が愛して殺した女のことを忘れられるか。忘れられないね。俺は京子を殺して以来15年間一日たりとも京子のことを忘れたことがない。忘れられるわけがない。自分が殺した相手のことを一生思い続けて、それと同時に京子以外の他の女を思うことも、未来永劫誰かを愛することもない。それが片桐さんの本心だとは。
思えません。私は当時この事件の記事を書くために多くの取材をしてきました。片桐さんと京子さんがとても仲のいい恋人同士であったこと、そして片桐さんが何より誰かを殺害したりするようなそんな人ではないってこと、ましてや最愛の婚約者である京子さんを殺害するとはとても思えないのです。あの人がこんな事件を起こすなんて信じられないとか、とてもいい人だったなんてことはニュースでよく見る光景だ。何も珍しいことではない。私はずっと疑問だったんです。なぜ京子さんを殺すのに青酸カリの入ったカレーライスを食べさせたのか。それの何がおかしい。手の込んだ殺害方法だなと思いまして、殺害するなら寝てる間に首を絞めたりナイフで刺したり、他にもいろんな殺害方法があった。なんでわざわざ青酸カリを。殺害方法に深い理由なんてない。目的は殺すことなんだから、目的が達成できれば何だっていいだろう。自分が殺人犯だとバレないように、そう、警察にバレないようにするためにこっそりと相手を毒殺するなら分かります。だけど片桐さんは京子さんを殺害した後自分から警察に通報した。そして最初は否定をしていたものの、なぜか取り調べで容疑を認めた。そこがどうしても引っかかるのです。何が言いたいのか分からん。あまり変なこと言うともう取材終わらせてもらう。長岡さんの件はご存知ですよね。片桐さんが京子さんを殺害した翌日、片桐さんの友人である長岡さんが首を吊って自殺をしたこと。知ってるよ。長岡は俺の親友だ。2日間で婚約者と親友を失うなんてことがありますか。事件があった日、長岡さんは片桐さんの家に遊びに来ていたらしいですね。ああ、親友だからな。よく俺の家には遊びに来ていた。私は片桐さんにずっとお会いしたかった。それは記事にするとかそういうことではありません。ずっと個人的に事件の真相が気になっていたのです。真相も何も俺が京子を殺した、それだけのことだろう。まさかの話です。まさか片桐さんは京子さんのことを殺害していなかったのでは。いい加減なことを言うな。俺は殺人罪で刑務所に服役していたんだぞ。親友である長岡さんのことをかばったのではないですか。なぜ長岡を。長岡は関係がない。私は記者ですよ。当時私は徹底的にこの事件に関して取材をしました。親友の長岡さんは片桐さんが京子さんと付き合う前から京子さんのことを好きだったらしいですね。ああ、長岡も京子が好きだった。それがどうした。事件当日、片桐さんの家に遊びに来た長岡さんは、片桐さんが作っていたカレーの鍋の中に青酸カリを入れた。違いますか。青酸カリを入れたのは俺だ。長岡さんにとって大きな誤算だった。長岡さんの愛する京子さんが死んでしまったのですから。バカやめろ。長岡さんは青酸カリをカレー鍋の中に入れた。それは京子さんを殺害するためではなく、片桐さん、あなたを殺害するために入れたのではないですか。自分の愛する京子さんを親友である片桐さんに奪われてしまったと嫉妬と失望心に駆られて、その二人が結婚するなんてことが耐えられなかった。だから邪魔者である片桐さんを殺害しようとした。しかし実際に死んだのは京子さんだった。その事実を知った長岡さんは絶望して
自ら命を絶った。何の証拠がある？証拠ありません。私の憶測にすぎません。片桐さんは自殺した親友の長岡さんを犯罪者にしたくなかった。親友をかばい自らが婚約者を殺害した殺人犯になった。長岡が帰ったその夜に京子が家に来た。俺が風呂に入っている間に京子は鍋にあったカレーを食べていた。俺が風呂から上がったら京子が死んでいたんだ。最初は俺にも何が何だか分からなかった。心臓発作でも起こしたのかと思ったよ。誰かの他殺だなんて思いもよらない。後で京子の死因を知った時に俺の頭の中で犯人が分かった。長岡は俺を殺そうとして結果的に京子を殺してしまった。長岡は自分の愛する京子を間違って殺してしまったことを知って自殺をした。なぜ片桐さんは自分が犯人ではないのに長岡さんの罪をかぶったんですか？長岡は俺にとって大切なたった一人の親友だった。それだけの理由で親友をかばうために？村瀬さんの推理は当たっているよ。だけど完璧ではない。京子も長岡が好きだったんだ。え？京子はもともと長岡のことが好きだった。最初は京子が俺に恋愛相談をしてきたことから始まった。京子さんが長岡さんのことを好きだという相談を？そうだ。長岡が京子のことを好きだということも俺は知っていた。あの二人はもともと両思いだったんだ。その事実を二人は知らない。京子から恋愛相談を受けた俺は嘘をついた。長岡には他に好きな女がいて京子のことは友達にしか見れないってな。俺は京子のことは好きだったんだ。恋愛相談を受けているふりをしながら長岡への思いを俺が断ち切った。そして俺が京子と付き合うようになった。なんと二人が両思いだったってことは俺しか知らない。京子が死んだことも長岡が自殺したことも元をたどれば全て俺が引き起こしたことだ。だから片桐さんが真実を葬り自分自身が婚約者殺害をした殺人犯になり変わったのですね。それが俺の贖罪だ。それにしても片桐さんだってまだ20代前半だった。恋愛による駆け引きで若き日の過ちは誰にだってある。それを人の殺人の罪をかぶることはない。あまりにも贖罪が大きすぎる。京子も長岡も俺にとっては大切な存在だった。彼らの未来を奪ったのは俺に大きな原因がある。15年前の謎がやっと解きました。嫌なことをいろいろ思い出させてしまって申し訳ありません。私の好奇心などが過ぎてしまったと反省しています。いや、いいんだ。俺も心のどっかでこの世界でたった一人だけでも真実を知ってくれる人が欲しかったのかもしれない。今日はありがとうございました。それでは失礼します。あまた近いうちにお伺いしてもいいですかね？取材はもうない。
取材ではありません。なんかその私の片思いかもしれませんが、片桐さんとは友達になりたいと思いまして。天涯孤独の俺の人生同情か。いいえ。ではまたコーヒーでも。ありがとうございます。ではまた。また。